キャッチミーです。On this way! Hey! Oh, come on! On it! One, two, three! Yeah.
もありがとう、キャッチミーです。 OK、まだ続々と活かしたナンバーいきますので最後までよろしく。 OK、
ホッピーな曲、ね、あまりキャラのこと知らない人もね、すごく楽しい曲だと思います。よろしく。OK。
差し替えがありましたけど、おい、じゃあ、ノリの少しいい曲になってまいりましょう。おい、everybody。
最後、ね、みんなノリノリで盛り上がってテンポがいいやつ行きたいと思います。 OK、グッドウォーケルの、そして、行っちゃいましょう。
思い出す何度の姿いつまで
でも愛しちゃいやいや僕の目に通らせあいやいや甘く優しくキス今すぐに手を出して踊りたいいくら愛する心でいてもベイベーダンソング何もできない
いやお疲れ様でした。ありがとうございます。かっこいい。かっこよかったね。すごい、すごかったね。ジョニーさん、また来てくれた。改めて紹介します。キャッチミーのジョニー岩倉です。どうぞ拍手お願いします。ダウンです。気分はどうもありがとう。みんな応援してみましょう。そして今日ここで出会いましょう。最高でした。ありがとう。どうも。ちょっとインタビューしたいんですけど、はい、キャロルをトリビュートしてるバンドってことでどのぐらいなんですか。バンド歴とか、まあ、ジョニーさんのバンド歴言ってもいいんだけど、我々は今年でまだ1年になりません。じゃあいろんなバンドをやってた人たちが集まったんですか。そうですね。でまあみんな、ね、ハードロックから、ロックンロール、そして、まあ、ブルース、いろんなジャンルを経てですね、やっぱり、俺たちが影響を受けたのはね、このロックで、やっぱりそこにはやっぱりキャロル、ね、そこをやっぱりそのね、最後って言ったら変ですけどね、やっぱこのロックをやる上でね、やっぱり僕らも年を取って、やっぱり、まあ、魚釣りで言えば船に始まってね、まあヘラに始まりヘラに戻るっていう気持ちでしょうか。はい、ロックンローラーの例えたらとても思えないようなヘラに始まる。意外と僕真面目なんです。意外とシャイなんです。ジョニーのその何 A ちゃんっていうかキャロルに対するトリビュートって何歳ぐらいから始まったんですか。そのままもう A ちゃんもう喋りも形が A ちゃんだけど。ですね。その僕の年齢から言うとキャロルっていうのはストライクゾーンじゃないんですけど、ちょっと上の方の世代で。そうですね。僕の兄貴がいまして、朝目覚めるとカセットテープの時代ですから、カセットテープからキャロルが音楽が流れて、そして家に帰って寝る時はキャロルの曲で子守歌で寝るっていうような生活でしたんでね、自然にキャロルが染み付きまして、そしてまあね、いいメンバーと巡り合いなんで、今回こういう形でね、僕たち今日のバンドのっていうか会場の雰囲気どうですか。最高ですね。初めてだったんですけど、ありがとう。今回初めて参加ということですけどね、まだやりたいですね。皆さんの応援がないと僕らも出られませんので、どうか応援よろしくお願いします。はい、ジョニー岩倉です。どうもありがとう。どうもありがとうございました。実は今日テレビのケーブルテレビが撮ってるようでしてですね、来週の火曜日からケーブルテレビのホットステーションという番組で随時流されるようでございますので、もしケーブルテレビに入っている方がいればですね、ぜひ見ていただきたいなと思います、ね。実はもう一つお願いなんですけど、会館からのお願いでですね、もう分かるんです、もう盛り上がってダンスは分かるんですけども、通路でのダンスはできれば控えていただきたいというのが会館の方からで、それはなぜかというと、やっぱり通路をまあ、もし何かあったときに、なんて言いますかね、会場から逃げるときに、でとりわけ今日の会場の年齢構成を見ると、危ない人たちが多いから、もう一段踏み外しただけで、さっき言ってた AED、うん、今日はAED2 台と、それから、サーラビ会の岸村病院から看護師さんが2名いるんですけど、幸いと機械も使わずですね、今日まで、今まで、ね、何とかやってまいりましたんですけど、ね、お願いしたいと思いますけど、これで最後のバンドとなるわけでございますけども、最後でご挨拶できないといけないといけませんので、本当に、5回目でございますけども、ありがとうございました。ありがとうございます。今日は昼の12時からずっと今まで見た方っていうのは声を上げて、何人かいらっしゃるんです。じゃあね、帰り際にね、受付で言ってください。私今日12時から来てましたって言うと、受付でああそうですかって言うと思いますので、ただそれだけなんですけど
本当にあのできればですね、皆様のご支援があれば来年もきっとこのフェスティバルができるというふうに思っております。会場はどこになるか分かりませんけどね、本当に、会場の、まあ、今日のお客様、そして、会場周りのスタッフの皆様、そしてあの警備やなんかやってくださった皆様が本当にありがとうございました。この場を借りて感謝を申し上げたいと思っております。さあ、それでは準備ができたようでございます。改めてご紹介いたしたいと思います。このフェスティバルの鳥はもうこのバンドと決まっておりますね。NHK の熱血親父バトル全国大会の準グランプリ、熱血山本仁が率いるクラフティーです。よろしくお願いします。クラフティーです。
最後まで頑張っていきます。皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。ありがとうございます。だんだん年とともにロレツも回らなくなってきて、MCでね時々引っかかるんですけれども、それも含めて一緒に楽しんでいただければと思います。じゃあ今日はですね少しオールディーズ1950年代のオールディーズのナンバーを今日はやっていきたいと思います。懐かしいナンバー皆さんご存知の曲あると思いますんで楽しんでください。じゃあまずこの曲から聴いてください。ダイアナ。 You ain't
もありがとうございます。もうオールディスのね、代表曲でダイアナとオーキャロル聴いてもらいましたけれども、じゃあ、次はね、プレスリーのナンバーをちょっと行ってみたいと思います。あそこにブルームボーイズの小田くんが、ギターの小田くんが見てるんで、しっかりやらないと怒られると思うんですけれども、プレスリーのナンバー、これもバンド、ドラムが入ってからのナンバーですね、2曲いきたいと思います。1曲はもうアップテンポのロックンロールナンバー、 I need your love tonight、 そしてもう1曲はスローなバラード、俺大好きな、スローバラードなんですけれども、 Can't help falling in love、 好きにならずにいられない、この2曲をプレスリーナンバーからいきたいと思います。 ありがとうございます。じゃあしっかり歌わせてもらいます。はい、じゃあ行きたいと思います。 I need your love tonight, what do you want?
はい、どうもありがとうございます。プロスリーの南波からね、2曲聴いていただきました。じゃあ、昨年もその前もやらせていただいたんですけれども、今日初めてね、我々クラフトを見るお客さんも見えると思いますので、我々も長いこと、バンドやってまして、自分たちのオリジナルナンバーもね、もうたくさん、あるんですけれども、このエキサイティングシニアカーニバルでは、少しね、我々のオリジナルナンバーも、昨年もその前もやらせていただいたんで、今年も、ちょっと、はい、ありがとうございます。オリジナル、本当にロレツが回らずに。オリジナルナンバーを、何曲か聴いていただきたいと思います。じゃあまずは、ね、2曲いきたいと思います。1曲目は、夏のロックンロールサマータイムベビーという、アップテンポなポップなナンバーなんですけれども、次の、ナンバーはレインというナンバーで、先ほどちょっとご紹介いただきました。はい、ありがとうございます。3年前に NHK の、全国親父、バンドコンテストで、一応全国で準優勝をいただいた、曲に、ありがとうございます。曲になります、レインというナンバーを2曲目に、じゃあ、その2曲を、オリジナルナンバーから聴いてください。じゃあ、まずはロックンロールのナンバーです。サマータイムベビー、はい。皆さんよかったら手拍子で応援してください。歩けなく無邪気の
さずにやってもなく、いつまでもお前を忘れてしまう。終わりだ。タッチの曲になりますかね、エターナルセパレーションという曲を2曲続けていきたいと思います。じゃあ、チャンスをもう一度から聴いてください。
して馬鹿げろにお前は消えた。ある日突然の出来事に全て少なくなってきたんで、最後少し、カバー曲の方をやって、また今年もねお別れしたいと思いますけれども、じゃあ、やっぱりアップテンポの曲いきましょうかね。ロカビリーのナンバーからいきたいと思います。おい、サマータイムゴー。Every time you come, baby, you're gonna get the day. This is the day, so you gotta look away. So that the only thing that you ain't no cue for summertime. Well, mama, boy, don't be sorry, God, it's a mighty.
will bring you on your way. Tonight, we're gonna do what you ain't no cue for the summertime. I'm gonna take my crown to the imagination. Let it go, let it go, mama, he say go. No, I got no son, but she tell you how to go. Tonight, when I can be on me, gonna do my friend. No cue for the sabotage. ベン・イー・キングのリズム&ブルースの名曲から本当にいろいろつまらんし
名曲から聴いていただきたいと思います。そんだけもう息が上がってるんでね。じゃあ、最後の名前になります。聴いてください。ベイン・キングのナンバーから3番目。When tonight is gone, I'm running stuck in the moon. It's the only light when I see. No, I won't be afraid forever, be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. There's a sky, there are devils. It's a moment on the mountain. She's never to say. はい、すみません。はい。
ありがとうございます。本当にね、今年 の最後やらせていただきました。もう素敵なバンドさんがね、もう前にたくさん本当に出られたんですけれども、その中で、今年一番最後やらせていただきました。そして最後にね、皆さんにこうやってアンコールいただけて、本当に我々メンバー一同嬉しく思ってます。はい、ありがとうございます。じゃあ、最後に、一曲やらせてください。じゃあ、日本の懐かしいナンバー、さっきね、キャロルのキャッチミーさんも出られたんで、日本のね、懐かしいナンバーから、アンコールお答えしたいと思います。じゃあ、タチヒロシのナンバーから行きましょうか。はい、さっき途中の、ね、バンドさんとちょっと被るんですけれども、我々も大好きなナンバーなんで、タチヒロシのナンバーからアンコールに応えるその曲は OK! 朝まであのワンツーフィーゲの演奏でみんなでやって、バンド出演バンドで残ってる方、もし会場にいるバンドもちょっとこちらに来てくれますか。舞台の方へね、一緒に、フィナーレ楽屋で点滴受けてる人はそのままでいいですからね、別に無理して舞台出ることはないですから、もっと真ん中の方へ。ひとりさん、お疲れ様でした。だいぶロレスが回らなくなってきて大丈夫。クラフティはバンドの規定があって、地毛でリーゼントが言えなくなったらもうバンドをやめるか、あとロレスが回らなくなったらバンドをやめるかということで、
さあ、朝からのバンド残ってる連中が集まってくれました。ぜひ、今日の盛り上がりをですね、来年につなげられたらなと思っております。本当に今日は一日ありがとうございました。お礼申し上げながら、フィナーレでですね、でクラフティの伴奏で皆さんと一緒に、歌いたいと思います。よろしいですか、ご用意ね。何は節だよ、人生はを。違うだろ。失礼しました。それでは上を向いて歩こうお願いいたします。はい、すいません。それではもうこのね、イベントのラストフィナーレということで、皆さん我々の演奏で一緒に歌っていただければと思います。じゃあ、坂本九ちゃんの名曲上を向いて歩こういきたいと思います。ワン、ツー、ワン、ツー、ワン。また来年会いましょう。どうもありがとうございました。ありがとうございました。